14番。4番、本部となれ。はい、はい、ただいま議長より発言の許可をいただきましたので、通告に従いまして、質問をさせていただきます。1番、帰還判断について。括弧1、町では平成29年4月の帰還開始を目標に、医療、商業施設、公営住宅を含むインフラ整備を計画的に進め、順調に進捗していると感じます。このことにつきまして、町長、副町長を先頭に、職員の皆さんのご労力に対しては心より感謝申し上げます。しかしながら、これまで役場機能を含む全町、全村避難指示の解除を行った近隣市町村においても年度内での解除であり、富岡町が目指している4月の帰還開始については年度末、新年度への切り替え時期でありまして、行政サービスが滞ることへの不安があります。帰還開始については新年度十分な移行期間を持ち、5月以降にすべきと考えておりますが、町の考え、現在の取り組み状況をお聞かせください。2番、帰還開始後の防犯対策について。括弧1、帰還後犯罪に巻き込まれることを不安に感じ、帰還を迷っている町民も少なくないと感じます。町では主要な道路へ防犯カメラを設置し、防犯に一定の効果を発揮していると思いますが、来春の帰還を迎えるにあたり、町民の安全安心を高めるため、防犯効果の高い防犯カメラについて設置を希望する町民へ機器の貸し出し、設置の補助、業者の紹介等の考えはあるかお伺いします。以上、疑問につきましてご答弁お願いします。4番、上本紀明議員の一般質問にお答えいたします。1、帰還判断について。括弧1、町では平成29年4月の帰還開始を目標に、医療、商業施設、公営住宅を含むインフラ整備の計画的に取り組み、順調に進捗していると感じる。しかしながら、4月の帰還開始については年度末、新年度への切り替え時期である。行政サービスが滞ることへの不安がある。帰還開始については新年度十分な移行期間を持ち、5月以降にすべきと考えるが、町の考え、取り組みを伺いたいについてお答えいたします。昨年6月に策定いたしました第二次復興計画では、早ければ来年4月の帰還開始を目標としてお示しし、ライフラインの復旧や復興拠点整備の整備、施設の整備などに力を注いでまいりました。昨年秋に役場、警察、消防機能の一部が退会し、町民交流サロンが開設。その後、コンビニエンスストア2店舗のオープン、町立診療所の解消及び診療開始、桜モールコンビニの一部オープンなどがなされ、災害公営住宅150戸の整備や役場庁舎の修繕を進めるなど、皆様のご協力のもと、職員一丸となって、本庁への再生の基礎を整える取り組みを着実に進めてまいりました。このような中、来年2月末には役場庁舎の修繕並びに住居備品の整備が完了し、町内での行政事務の本格的な再開ができる状態となりましたので、来年3月末まで段階的に再開させてまいりたいと計画いたします。まずは総務課、企画課、機械事務局などの部署の町内での再開を3月上旬、住民課、健康福祉課、税務課および教育総務課の省内での再開を3月下旬に予定しております。また郡山上昇につきましては、郡山出所と改め、いわき出所とともに住民票など各種証明書の手続きや住宅税金などについてご相談いただけるようにするなど、避難生活を継続せざるを得ない町民の皆様の
不便性や安心感を引き続き確保してまいりたいと考えております。議員ご指摘の通り、年度末から新年度にかけまして、さまざまな相談と窓口業務が重複する期間であり、役場庁舎への引っ越し作業などが重なることで、少年皆様に混乱を招くことにも考えられます。このため、町内での大会にかかる各種準備作業につきましては、期間開始の目標時期を十分に据えた上で、各部署において、可能な事項から早期に着手し、予定価格差の低下などで、町民皆様のご迷惑とならないよう、安全を期してまいりたいと考えております。次に、期間後の防犯対策について、括弧1、期間後、犯罪に巻き込まれることを不安に感じ、期間を迷っている町民も少なくないと感じること、防犯効果の高い防犯カメラについて、設置を希望する町民へ、機器の貸し出し、設置補助、業者の紹介などの考えがあるか伺いたいについてお答えいたします。防犯対策につきましては、これまでも双葉警察署をはじめ、関係機関の連携のもと、町内カメラ稼働継続や、警察、消防団、警備会社のパトロールなど各種対策を講じていくと思うんですが、期間開始もさらなる対策を講じていくべきと考えております。議員ご質問の個人宅で設置する防犯カメラの設置補助につきましては、財源の確保などを確認しながら検討を進めてまいります。あつといたしましては、これまでの対策に加え、新たにきめ細かな住民対応を行うため、訪問型の巡回パトロールを取り入れることを検討しております。訪問することにより、居住者の観点から犯罪に結びつくような情報を取得し、それを未然に防ぐための対策を講じてまいりたいと考えております。なお、双葉警察署においても、避難者自戒所に合わせて本庁に戻る方向で検討しているとのことから、より一層連携